見えたたやばいってめるしゃくしゃみアクションブレイクシャイってアクションなんかの打ち合わせでさいつだっけな、なんかの打ち合わせで他のホラメンちゃんもいて、で運営さんもいて、でミュートしてると思ってたのですよ、その時。でミュートしてると思ってドヤ顔で「ヘクシャイ!」っつったら聞こえてたでもなんかみんなシーンとしてるから、シーンとしてて、よしよしってこう画面に戻ったら、ミュートが外れてて、あれっつったの俺ちゃん、あれくしゃみがっつったら、メル先輩が笑ってたんだよねみたいなメルさん誰だっけな、誰かがめっちゃ笑いをこらえたのかわかんないけど、一人めっちゃ笑ってたんだよクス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 って笑って、今日ウリシャは笑ってた。ウリシャはガハガハ笑ってたけどね、恥ずかしいなーっつって、聞かれちゃったなーっつって。今のは猫のくしゃみです。猫のくしゃみのが100倍可愛いです、ちなみに。はい。いや、びっくりして、本当にもうマジで普通にくしゃみで「ヘクシャー!」とか言って「ベクシャー!」とか言ってやってたら、運営さんはなんか聞いてないふりしてくれたいや、くしゃみ乗っかっちゃいましたねーとか言ったら「あー」みたいな「あー大丈夫ですよ」みたいないや、笑ってくれた方がいいんだよな、全然。優しいよねめっちゃ優しいんだよ、笑ってくれていいのにみたいな。ワンチャンね、笑っちゃっていいんだよ。ね、めっちゃ優しいよね、笑ってほしい。あんなくしゃみ聞かれたら。聞こえないふりも逆にね、ルシアだったら笑いこらえらんないけどね聞こえてないさみたいな。仲良くないと笑えないよ。ほんと？だからよかったもん、ホルメンちゃんが笑ってくれて。めっちゃ安心したもん。ああよかった、ああよかった、笑ってくれてると思って